はい、どうも、平井です。どうも、ガニです。今日なんですけども、はい、何でしたっけ？2025年に、はい、エア冗談1ハイオージーの85シリーズ、うん、このカラーが来るんじゃないかっていうね、うん、話なんですよね。そうなんですよね。そうなんですよね。忘れてましたよ。言っちゃいました。そうですね、はい。さっき一応打ち合わせはしてたんですけどね。はい。そうなんです、ね。はい、どうもって言った瞬間に頭真っ白になってまあ、さっきまでちょっと直前までヒアリス仕事してたんですよ、ね。そうなんですよ、ね。仕事の電話してたんで、はい、仕方ないかなっていう感じなんですけど。はい。はい、でそれ以外にですね、今後発売予定のエアジョーダン4の新作の話であったりとか、はい、まあ、ナイキラングローの新作の話が出てきているんで、バレンタインデーの時期にね、発売されるナイキラングローであったりが出てきているので、うん、ちょっとそれやりたいなと思ってるんですけど、はい。はい、このチャンネルはスニーカーファッションに関する陸情報や最新のニュース情報動画でお伝えしているチャンネルとなっております。チャンネル登録の方がお済みでない方は、この機会にチャンネル登録のよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、我々ツイッターとインスタグラムやってますので、概要欄の方にリンクの方がありますので、気になるところの方よろしくお願いします。お願いします。はい。はい、ちなみになんですけど、はい、僕昨日実はね、サンダのアウトレット行ってて、はい、ナイキにも行ったんですけど、ね、はい、あれ売ってましたね。リバースブラジル売ってましたね。あ、ナイキダンクローのリバースブラジルを売ってたと。うん、はい、はい。ちなみにおいくらぐらいだったんですか？だいぶ安かったですね。ちょっとね、値段忘れちゃったんですけど。はい、まあ、1万円はしてなかったと思いますよね。もう全然もう、数千円の世界で買える感じに値段をしてましたね。はいはい、あ、リバースブラジルね、僕ら一応、定価でね、発売されてすぐ買いましたけど。ほんと、はい。結構余ってましたからね。そうなんですね。あ、そうなんですよ。はい、では早速行きましょうか、ね。ちょっとだけいいですか、そのリバースブラジルの、リバースしてないブラジルが、うん、来年に復刻するんですよね、またね。あ、そうなんですか。リストックという形でね。そうなんですよ。発売されてからそんな経ってないのに、うん、まあ、リストックという形で、ナイキダンクローのブラジルに関しては、来年発売されるんですけど。はい。この間からね、ナイキダンクロー結構ね、発売からそんなに経ってないのに、リストックみたいな形でのリ、はい、ね、もう一回発売するみたいな、ね、話が結構出てきてるんですよね。はい、その話は後で出てきますんで。ああ、そうなんですか。あ、そうですね。はい。はい。では、早速なんですけども、はい、ナイキダンクローのバレンタインズデイですね。はい。はい、こちらの方はですね、ナイキの方から好写真が出てきてまして、うん、来年の春頃リリースされるんじゃないかということで出てきてるんですけど、この12月の終わりに公式写真が出てきてるので、おそらくまあ発売は2月かなと思ってるんですけどね。これウィメンズじゃないんですか？ああ、そうなの。書いてなかったんですよね。なんかもうデザイン別に思いっきり。思いっきりそんな感じなんです。色がね、別にピンクでもね、全然入っちゃってそうなんですからあれなんですけど、はい、なんかついてる、なんかアクセサリー的なものが明らかに女性向けですよね。そうなんですよね。一応ね、海外のスニーカー系サイトであるハウスオブヒートの方がナイキの公式写真で紹介してたんで、ですけど、まあ、使われてるカラーっていうのはセイルのカラーであったりとか、まあ、ピンクのカラーであったりとか使われてるんですけど、うん、これイチゴのムースっぽい感じも見えるんですよね。なんか使い方が全体的にカラーの使い方なんですけど、はい、ちょっと面白いなと思ったのが、これシューレースよく見てもらうと、ロープ状のこれあれなんですよね、レザーになってるんですよね。あ、レザーなんですか。セイルのカラーで、これレザーの素材になってると思うんですけど、へ、はい、でそのレザーの素材のシューレースの先見てもらうと、うん、アクセサリーで桜のような形のアクセサリーであったりとか、うん、あとハートの形のアクセサリーが、ま、若干半透明になってるんですけど、うん、ついてるんですよ、ね。あと星もついてるんですか、ね、そうなんですよ、はい。で、そのデザインがちょっとかかとの部分見てもらうと、普段ナイキって書いてる部分に使われてるんですよね。かかとのね、花マーク、はい、可愛らしいですけど、ね。あ、そうなんですよね。はい、まあ、こちらの通称の名前でバレンタインってついてるんで、うん、おそらく来年の2月に発売されるんじゃないかなと思うんですけど、うん、はい、毎年ね、ナイキの新作のスニーカーで2月に通称の名前でバレンタインデーっていうものが発売されるんですけど、まあ、ナイキダンクであったりとか発売されるんですけど、それの新作なんですよね。はい、ああ、まあ、これ以外にもたくさんね、他にも出てくると思うんで、まだね、こちらの方でもご紹介されてもらいたいなと思ってるんですけど、はい。はい、で続いてなんですけど、ナイキダンクローのホワイト&ミント GS ですね。はい、こちらは GS なんですよね。そうなんですよね。来年の春発売予定と。はい、そうなんです。まあ、いいカラーだったんで、ちょっと紹介されてもらいたいんですけど、まあ、GS のモデルでホワイトのカラーと薄い、まあ、グリーンのようなカラーが使われているツートンカラーブロッキングのナイキダンクローなんですけど、まあ、これ GS サイズ展開なんで、上から撮ってる写真見てもらうと、インソールに何も書いてないんです。ああ、そうですね。はい。で、なぜこれを紹介されてもらったかと言いますと、うん、こういった具合の薄いグリーンのカラーが使われているモデルっていうのが来年のね、上半期に結構ナイキの新作に含まれてて、ああ、そうですね、はい。ちょっとこれ見てもらいたいんですけど、うん、エアジョーダン1汎用 G のグリーングローであったりとか、うん、まあ、こういった薄いね、グリーンのカラーが使われているモデルであったり、発売されるんですよ。あ、
なるほど、はい。まあ、グリーングローでいうとエアジョーダン3のグリーングローって言われるブラックベースのモデルで一部薄いグリーンのカラーが使われているものも発売されるんですけど、うん、はい、まあ、そういった中で、ね、このホワイトと、まあ、黄色のカラーが使われているナイキダンクローの GS の発売されているので出てきてました、ね。はい、そういえばあのエアージョーダン1でいうと、はい、あの朝ってね、あ、そうです、うん、イエローオークルですよね。そうなんですよね、はい、まあ、朝って発売なんですけど、うん、明日何かあるんですかね。前日なんで、はい、スニーパスであったりとか、うん、明日限定アクセスとか、うん、あるのかなっていうちょっと思ってるんですけど、うん、ああどうなんでしょうね、はい、まあ、スニーパスが一応まあ何ですかね、来そうかなっていう気がするんですけど、そうですね、まあ、まあ来たとしてもおそらく渋谷だけかなっていうふうに思ってるんですけどね。で僕はあのどうもね、なんかこのイエローオークルあんまり人気ないんかなと思ってたら、はい、結構コメント欄見てると、はい、皆さん欲しいと思うんですよね。あ、そうなんですよね、うん、はい、あとアトモスさん の, あのお気に入りのマーク入れると数字出るじゃないですか。ああ、あの何人がお気に入りのマークみたいなやつですよね、うん、最近リリースされた中では結構お数多いかなと思ったんですよね。あ、ということは人気あるんじゃないかな、じゃないかなと思ってるんですけど、はい、やっぱあのルーキーに似てるっていう感じなのかもしれないですね。はい、はい、で続いてなんですけども、はい、ナイキダンクローの、プラムですね。はい、こちらなんですけど、うん、以前にもさせてもらってるんですけど、ここ何年かで、復刻でリリースされたアグリダックリングパックのこの3つの方が、まあ、来年ね復刻といいますか、まあめちゃくちゃそんなに間空いてないんですけど、リストック言われて発売するとかさせてもらってたんですけど、まだ海外のリーカーファンドサイドはね、この1週間ぐらいで結構やってたんで。あ、そうなんですか、ね、そうなんです。まあ、プラムでやったりとか、ベニアでやったりとか、発売されるらしいんですけど、僕3つを持ってないんで、うん、はい、まあ、リストックという形で来年の上半期に、おそらくまあ、春頃にリリースされると思うんですけど、まあ、ちょっと、まあ、プラムであったりとか持ってないんで、うん、同じチャレンジしようかなと思ってるんですけどね。なるほど、はい、はい、で続いてなんですけど、エアージョーダン1ローの85ニュートラルグレイですね。こちら10月の25日に、はい、発売はもうされてされましたね、はい、でオンラインチャレンジで僕買えなかったんですけど、うん、アトモスさんの方にこれ1月の1日に発売してたんですよね。あ、1日に。あ、そうなんですよね、はい、まあ、ちょっとこれ持ってないんで、うん、どうしようかなっていうふうになってるんですけど、確か明日からアトモスさんの抽選開始だと思うんですけど、うんうん、そうなんです。1月1日にこちらの方がアトモスさんの方で発売サイトに出てきまして、はい、はい、まあ、85については動画の後半の方で、うん、2025年のね85はこれになるんじゃないかっていうのはさせてもらってるんで、うん、はい、まあ、引き続きちょっと見てもらいたいなと思ってるんですけど、そうですね、まあ、はい、ニュートラルグレイと意味で言うと僕も思ってます、はい、そうなんですよね、はいはい、85シリーズでエアジョーダン1ハイ85のニュートラルグレイはヒアリス持ってて、うん、その後にレトロで復刻した、うん、ローのニュートラルグレイ持ってるんですよね。そうです、はい、なんでまあ85シリーズでこれローでニュートラルグレイの復刻来たんですけど、さすがにもう持ってもういいかなっていう感じなんですよね。そうなんで僕は持ってなかったんで一応同じようにしたんですけど、まあ、買えなかった一足が、まあ、1月の1日にね、まあ、氷の方で発売が来てということで紹介されてもらったんですけど、そうですね、はい、オクタとエアーズームドライブですね、はい、はい、こちらの方が来年の春ということです。あ、そうなんですよね。はあ、以前から持ってらっしゃる方の投稿で1999年ズームドライブの、まあ、ノクタとの、ね、ナイキのコラボで新しいものが発売するのをさせてもらってたんですけど、うん、まあ、持ってらっしゃる方の投稿では今見てもらってるナイキが出てる格子写真のブラックであったりとかオールホワイトのモデルを履いてる写真を紹介されてもらったんですけど、うん、これブラックの方で、まあ、シューレースがホワイトのカラー使われてるんですけど、来年の春をリリースされるということで紹介されていました。なるほど、はい、これに関しては1999年のモデルちょっと見てもらいたいんですけど、ほぼほぼナイロンメッシュで構成されているこのエアズームドライブなんですけど、ノクタのコラボに関しては若干ちょっとモダンアップグレードされてて、ちょっとラグジュアリー感ですよね、うん、はい、インソールとか見てもらうと革靴に使われているようなかかとの部分っていうのが違う素材に切り替わってたりとかしてて、うん、そうなんですよ、ちょっとなんか高級感あるんですよ。そうですね、はい、で99年のモデルっていうのはサイドの部分であったりはハートの部分っていうのはナイロンメッシュで穴あきの素材が使われてるものであったりとかで構成されてるんですけど、今回のこのノクタとエアズームドライブのコラボっていうのはサイドの部分の穴あきメッシュがこれ穴あきのレザーのになってるんですよ、うんうん、はい、でかかとの部分の99年のモデルっていうのは、ナイロンメッシュやったんですけど、これ今回ノクタのモデルっていうのはかかとこれエアウェイになってるんですよ。あ、そうなんですね、高級感のある感じに仕上げてるエアズームドライブで、まあ、ノクタとのコラボで来年の春頃リリースされるということに出てきてましたね。なるほど、はい、まあホワイトのカラーも以前持ってらっしゃる方の投稿紹介されてもらっているんで、うん、まあ、ブラックの発売された後ぐらいにですね、まあ、ホワイトのモデルとか発売来るのかなっていう感じなんですけどね。
これインソールかっこいいですね。かっこいいですよ、ね、銀色ね。そうなんですよね、はあ、ちょっと高級感あるかなっていう感じなんですけど、うん、はい、ちょっとねこういったリークが先ほど韓国のリーク側のサイトが出てきてたんですけど、うん、おそらくこのエアズームドライブに発売合わせて出るんじゃないかって思われる、うん、まあ、そういうふうには書いてなかったんですけど、うん、ノクタとナイキの新しいアパレルが出てきてちょっと見てもらいたいんですけど、うん、はい、まあ、ブラックのカラーであったりとか、もう一つはちょっと薄いグリーンのカラーのね、はいはい、おそらくこれジャケットになると思うんですけど、うん、まあ、ナイロン素材のものが出てきてたんで、うん、もしかしたらそのエアズームドライブが発売される頃、まあ、前後ぐらいにリリースされるアパレルこれなのかなと思って紹介させてもらったって話なんですけど。なるほど、はいはいはい。続いてなんですけども、はい、AJ4 の、はい、ホワイトサンダー、こちらは来年の8月ぐらいというだいぶ先の話なんですけど、そうなんですよね、はあ、以前からモック画像で紹介されてもらってる、うん、エアジョーダン4のホワイトサンダーなんですけど、はいはいはい、まあ、2足捨てると思うんですけど、うん、このモック画像を作ってるリーカーがですね、うん、まあ、フルアミニサイズで発売 と、この作られてるモック画像4、多分これになると思うんですけど、うん、8月に発売ということで、今日またね、インスタグラムでやってたんで、はい、おさらい的な感じでやってもらいたいんですけど、うん、まあ、パッてこれ見た時にね、元ネタはあれなんですよね、うん、はい。エアジョーダン4のサンダーなんですよね。そうなんですよね。はい、でエアジョーダン4のサンダーっていうのは、まあ、今年復刻して、まあ、黄色のね、部分が一部使われてるモデルなんですけど、うん、僕買ったんですよね、それね。そうなんです、ね、はい。で、フィアレスは、そのエアジョーダン4のサンダーの、うん、がボトルネタになってる、レッドサンダーっていうものがあって、結構前にね発売されたんですよ。あ、そうなんですよ、それを持ってるんですよね。あ、はい、でその、エアジョーダン4のサンダーシリーズの、まあ、カラー違いで、まあ、このホワイトサンダーっていうものがね発売されるみたいなんですけど、うん、はい、本当にね、まあ、サンダーの、黄色の部分をホワイトにしてるだけなんですよ。なんかこのシリーズ続けるんですかね。多分ね人気が高いと思うんでこすってきてると思うんですけど、うん、そういうことなんですかね。そうなんですよ。で僕これパッて見た時にこの通りで来るのであるならば、うん、買おうかなってちょっと思ってますけどね。あ、まあまあまあそうですね。僕もあのイエローサンダーね、はい、の欲しかったんですよ、はい、ただまあなんかねその時のねいろんなタイミングで、ね、買いたいものとか、ね、ね、で買えなかったりとかしてたんで、はい、結局僕も買えなかったんで、うん、定価ではあ、そうです、そうなんですよね。ニュースもね結局買ってしまってるんですけど、まあその人気の高いね、うん、サンダーのホワイトサンダーっていうものが出てきるんですけど、まあ、カラーで言うと一応ね、まあ強引に言うとパンダって言ってもいいと思うんですけど。ああ、なるほど。そうなんですよね。はい、まあ逆にどんな色を着てほしいんですか、はい、このあと逆にねこれねホワイトの部分ブラックにしたら、うん、ただのブラックキャットやろと思ったりするんですか。確かにそうなんですよね。はい、まあおそらく再来年あたりに、うん、カラー違いで何かまだ出てくるかもしれないんですけど、うん、まあ来年は、ね、このホワイトサンダーというものが発売されるらしいんですけど、まあ多分出たら狙ってそうだなって気がしますね。まあエアジョーダン4も、ね、はい、なんかの不思議なスニーカーということなんですけども、はい、まあ要はね発売された当初はそんな値段つかなかったので、後からじわじわと値段がついて買えなくなるというのが多くてですね、はい、だから定価でね最初にゲットしとくしかないが一番いいんですけど、やっぱエアジョーダン4人気で、まあ来年っていうのはね以前渡してもらってるんですけど、エアジョーダン4が35周年に当たるんで、まあいろいろ発売されるんじゃないかって言われてるうちのまたこれ一つになるんですよね。来年どんなの出てくるでしょうね、うん、エアジョーダン4ね。あ、まあ一応今のところ出てきてるリークで、うん、秋頃の話なんですけど、アママニエルのウィメンズがもう一回発売されるみたいな話なんですよ。ウィメンズか。ウィメンズか。はい。3と4が出るって話なんですけど。あ、そうでしたね。はい。まあ、他にモック画像で何か情報っていうのは全然出てきてないんですけど、うん、そうなんですよ。まあ、たくさんね、来年は発売されるんじゃないかなと思ってるんですけどね。はい。はい、で続いてなんですけども、ペーパーボーイパリと、はい、アシックス GT2160、ね、あ、そうなんです、はあ、これ先ほど出てきたリークなんですけど、うん、韓国リーカー版のサイトの方が実物の投稿とこういった写真をね添えてインスタグラムに投稿してたんですけど、うん、パリのペーパーボーイと、アシックスの GT2160 を使ってコラボで、おそらくこれ来年だと思うんですけど、はい、発売するみたいなんですよね。なるほど、はい、まあ、メッシュの部分がホワイトになってて、サイドの部分の、まあ、これぞアシックスって言われるデザインの部分がメタリックシルバーになってるんですよね。なんかこのメタリックシルバーのところに、あ、そうなんですよ、ね、ホワイトのなんか、はい、なんて言ったんですか、まあ、サークル状、ね、柄というか、ね、そうなんですよね、ドット柄が入ってて、うん、ちょっと雪が降ってるような感じにも見えるんですけど、そうですよね、はい、まあ、こういったデザイン、まあ、ヴィンテージ加工のようなものはされてない感じなんですけど、まあ、最近アシックスが GT216 で押してるんで、まあ、このペーパーボーイとのコラボでこれ発売するみたいなんですけど、カイネさんは最近アシックスあ持ってません、ね、2160の、キスのやつ持ってるんですけど、そうですよね、ただね一足持てたらもういいかなっていうのもあるんですよね。あ、そうですか。あ、そうなんです。で今狙ってるのは前にも言ったんですけど、海外で1月1日に発売予定のゲルカイアのバーチって言われるカラーがあるんですけど、うん、それちょっといいなと思ってるんですけどね。
僕ね、ゲルライドシリーズって言ったらいいんですか、はい、先調べてました。そうそう、ゲルライドウォークっていうのがあって、はい、ちょっと最近ウォーキングよくやってる、ね、やってますよね、外歩いてるんですよね、最近、うん、まあなんかそれ用にちょっとリスト欲しいなと思って、ね、最近も調べてめっちゃ調べてましたよね。ああ、そうなんですよね。はい、まあこういったものがね、おそらく来年だと思うんですけど、発売されているので出てきてましたね。はい、はい、続いてなんですけども、はい、ジョーダンは、はい、85の、はい、メタリックバーガンディですね。こちらはまあ来年の2月16日じゃないかということなんですけども、ね、まあ本日のちょっと本題なんですけど、うん、来年っていうのは、うん、まあ、2月にこれが見てもらってるエアジョーダン1、はい、85のメタリックバーガンディが、出るんですよね、うん、はい、85シリーズとして、まあ、1985年と1986年のモデルが最近85シリーズとして発売されてきてるんですけど、うん、これなんですよね、来年関してはね。はい、で藤原博さんが持ってて、まあ、これ以外にも1985年のエアジョーダン1の OG のメタリックネイビーの方を、まあ、85のローで来年発売予定なんですよね。そうなんですよね。はい、でまあ、ちょっと85の話をちょっとさせてもらいたいんですけど、うん、僕がよく見てるリーカーアカウントサイトの方が、はいはいはい、何か質問あるって、なんかあれですね、そうなんですよね、聞いてほしがりですね。ああ、そうなんですよね、ってやってて、で2025年の85はどうなりますかって聞いてたんですよね。これ気になるところですよね。来年の話じゃなくて再来年の話聞いてるんですか。ああ、そうなんですよ。というのも来年っていうのはもう先ほど言ってたメタリックバーガンディで決まってるんで。ああ、そうですね。2足出るってことはハイでないと思うんですよ、多分、うんうん、はい、で毎年、2月に85シリーズっていうのは大体発売されてきているんですけど、うん、まあ、2024年っていうのはさっき言った、メタリックバーガンディが復刻という形で出るんで、2025年はどうなりますかっていうのを聞いてたんですよ。気が早いですね。ああ、そうなんですよね。でちょっとこれ見てもらいたいんですけど、レッドカラーの何かって言ってるんですよ。サムシングレッドって言ってるんですよね。あ、そうなんですよね。で、これが出てきた時にちょっと思ったんですけど、以前にもさせてもらってるんですけど、1985年のエアジョーダン1の OG ってありますよね、うん、そのカラーを使って今後85シリーズで何が出ていくんじゃないかっていう情報があるのと、あと85シリーズっていうのはその OG のカラー以外に当時サンプルで存在してたモデルをまあ、インスパイアにして作られるモデルとかもあるんですよね。あ、はい、そういったものをやっていくって話があるらしいんですよ。まあ、過去で言うと、例えばエアジョーダン1、はい、85のジョージタウンっていうのは、実はあれ1985年サンプルで存在したモデルなんですよ。ああ、まあ実際に発売されなかったサンプルモデルが、はい、まあ時を経て実際発売されたということなんです。まあ少しだけちょっと微調整が加えられているんで、まあニューカラーということで紹介されているんですけど、うん、はい、まあそれ以外に、まあ85シリーズっていうのは先ほど言ったんですけど、まあ1985年の OG のモデルで今後出るんじゃないかって言われている中、うん、2025年の85シリーズ赤色の何かって言ってるんですよね。はい、ちょっとこれ見てもらえないんですけど、1985年の OG のモデルで赤色の何かについてちょっと絞らせてもらうと、そうまずシカゴなんですよね。ああ、いいっすね。そうなんですよ。でもなんかシカゴがいろいろあんなんですよ。ああ、そうなの。まあ、この後言いますので。ああ、そうですか。あ、ちょっと、先走ってしまう。そうなんですよね。はい、で、それ以外で言うと、ブラックトゥーなんですよね。はい、あれは赤使われてますよね。ああ、まあまあまあ、ね。はい、で、次、ブレッドなんですよね。はいはい、はい、で、それ以外の部分で言うと、メタリックシリーズっていうのは、メタリックレッドって言われるカラーがあるんですけど、うん、まあ、その4つにちょっと絞られるかなっていう感じなんですよ。なるほどね。はい、で、メタリックレッドについて言うと、2024年にエアジョーダン1、はい、85でメタリックバーガンディが出て、うん、次の25年にメタリックレッドはさすがにないかなってちょっと思ってるんですよ。まあ、そりゃそうですよね。はい。で、だと思うんですけど、で、ちょっとね、シカゴについてちょっと話させてもらいたいんですけど、うん、まあ、ちょっとこれ見てもらいたいんですけど、以前、同じリーカーアカウントサイトの方が何か質問あるって言ったときに、うん、シカゴに関しては2026年かそれ以降っていうふうに言ってたんですよね。まあ、シカゴ、この間ね、はい、リーマジンドでね、やってますからね。そうなんですよ。で、今、平井さん言ったんですけど、リーマジンドシリーズで何か発売されたら、そのモデルは85で出るのは、ちょっと当分間が空くっていう風な話もあるんですよね。まあ、そんな話がずっと出てましたからね。ああ、そうなんですよね。はい。で、この85に関しては、2026年以降っていう風な話が出てきてて、これ、海外のスニーカー系サイトで、スニーカーニュースの方も、確か2026年以降っていう風に、噂ではっていう風にやってたと思うんですけど、はい、なんで、まず2025の、赤色の何かっていうので言うと、まずシカゴ消えるんですよね。ああ、そうですね。まあ、このリークの通りにいくとなんですけど。学長警報で出してもらえていくわけですね。そうなんですよ。はい。で、ブラックトゥーで言うと、ちょっとこれ見てもらいたいんですけど、うん、同じリークアカウントサイトの方が以前、これも、ほぼほぼ全部の答えがちょっと映ってしまってはいるんですけど、うん、ブラックトゥーに関してはこれね、2027年じゃないかっていうふうにやってたんですよ。結構前に。ああ、そうですね。85で来るとしたら、うん、もしくは、
もし2027年にブラックトゥーが85で来なかったら、85はね、UNC になるんじゃないかって言ってたんですよね。うんうんうん、はい。で、このブラックトゥーに関しては、来年、リーマジンドシリーズで、ヴィンテージ加工なのかわかんないですけど、発売されるっていう話が結構濃厚になってきてるんで、2024年にもし、エアジョーダン1汎用時のリーマジンドシリーズで、このブラックトゥーを発売したら、翌年に来るってことはまずないと思うんですよ。ああ、そうね。だと思うんですけど。うん、はい。で、まあ、先ほどこれ、もう、この間出てしまっているって言ったんですけど、うん、こう、年表みたいなの持ってるのをちょっと見てもらうと、これ、ブレッドが2025に入れてるんですよね、この方。ああ、なるほどね。そうなんですよ。なんで、赤色の何かっていうのは、やっぱり、これ、2025年の85シリーズは、ブレッドになるんじゃないかなって思ってるんですけどね。ああ、なるほど。はい。まあ、そういった話を以前にもやらせてもらってるんですけど、うん、さらに、まあ、そのリーグアカウントサイトの方はね、25年のね、85シリーズ赤色何かって言ってたんで、まあ、ブレッドのこの話ちょっと残こうかなっていうふうに思ったっていう話なんですけど。なるほど。はい。で、なぜね、2025年にエアジョーダン1汎用時のブレッドなのかなっていう話は、これおさらいになるんですけど、はい、まず1985年から2025年っていうのは、これ40年経つんですよね。ああ、そうです、ね。はい。なんでエアジョーダン1が出て40周年にあたる年で、まあ結構記念的な、都市なんですよね。まあそうですね。そうなんですよ。はい。でね、このね、ブレッドっていうのは、実は85シリーズが発売される2月っていうのは、うん、NBA のオールスターが行われる週 で、うん、で、その行われる週っていうのは、スラムダンクコンテストがあるんですよね。ありますね。はい。で、1985年にジョーダンは、実はブレッドを履いて、スラムダンクコンテストに出てるんですよね。あ、そうですよね。はい。で、バンドから40年であり、で、この、スラムダンクコンテストで、このブレッドを履いてから40年に当たるんで、2025年っていうのは、はい、可能性あるかなっていうちょっと思ってるって話なんですよ、ね。なるほどね、はい。そうなんですよね。まあまあ盛り上がりますわね。あ、出たら多分おそらく絶対買ってると思うんですけど。まあ手に入るかどうかはね。話は別なんですけど、ね。なるほどね。はい。なんでまあ赤色は何かって言ってるんで、今のところまあ僕が勝手にね、まあ、いろんな話をこう、まあくっつけてじゃないですけど、うん、まあ85シリーズはブレッドでほぼ来るかなっていうふうに思ってるって話なんですけど。まあこの答えが出るのは1年以上先の話ですね。そうなんですよ。再来年の2月なんでね。まあもしかしたら半年後ぐらいにモック画像であったりとか、うん、作りかけの、ね、工場から出てはいけないようなリークがもしかしたら出てくるんじゃないかなと思ってるんですけど、うんうん、そうなんですよ、ね。はあ、でまあさっきもちょっとまあ答え出てしまってると言いますか年表であったんですけど、うん、エアジョーダン1ハイ85のシカゴは、うん、まあ、この方が言うには2028年じゃないかって言ってるんですよ。だいぶ先なんですね。リーマジンの買えなかった僕からしたら2028年までまたなんかだいぶ先ですよね。になります、ね。はい。で、僕らの古い以前の動画で2028年に、うん、エアジョーダン1ハイ85のシカゴが発売されるかもしれないんで、その頃にはまあナイキ人気と言いますか、うん、まあスニーカー熱の方がまた盛り上がってきてるんじゃないかっていう動画多分やったと思うんですけど、あ、そんな話もありましたね。はい。その時に言ってた話っていうのが、なぜ2028年に、シカゴが出るのかっていう話をやせてもらってたんですけど、うん、40周年にあたる2025年にシカゴじゃなくて、うん、なぜ2028年かと言いますと、まず2028年っていうのはマイケル・ジョーダンが65歳目の誕生日なんですよね。まあその節目である65回目の誕生日にシカゴを持ってくるのかなっていう話だけはちょっと薄いじゃないですか。はいはいはい。でね、1998年っていうのは、うん、ジョーダンがブルーズで最後にプレーした年なんですよね。ああ、そうか、ね。まあ、それから40年なんですよね、2028年っていうのは。ああ、なるほど。はい。で、その時に、1998年の3月の8日に、これ、ネットフリックスのラストダンスでも見たら分かると思うんですけど、うん、その、1998年に久しぶりにジョーダンで公式の試合でね、うん、シカゴを履いてるんですよね、エアジョーダン1 IOG の。ああ、そうですね。はい。で、それ試合終わった後にそのシカゴを脱いだら、足血だらけになってたんですよ。うん、そうなんですよ。そうなんですよ。で、それからまあ40周年にも当たるかなと思ったんですけどね。うんうんうん、はい。なんで、まあ、2028年で言ってる、リークアカウントサイトの方がそういった理由を一切言ってたわけじゃないんですけど、うん、もし2028年だったら、まあ、それから40周年かなって、まあ、言ったものに当てはまるのかなと思って、お話させてもらったんですけど。なるほど。はい。まあ、話を要約すると、うん、まあ、今のところ2025年2年後ですけど、うん、2月に発売される、エアジョーダン1ハイ85は、まあ、ブレッドじゃないかなと思ってるんですけど、はい、ただ全く違うものが来る可能性もあるかもしれないんですけど、うんうんうん、はい、ただ赤色何かって言ってるんで、うん、そうなんですよね。まあ2028年にシカゴ来るんじゃないかみたいな感じです、ね。あ、そうなんですよ。まあ、あの、信じるか信じないかは、あ、そうなんだ、ね、私次第。はい。で、まあ、ブラックドに関しては2027年じゃないかって言われてて、うん、で、2027年にブラックドが来なかったら UNC じゃないかって話がらしいんですけど。なるほど。そうなんです。ちなみに2026年は、
あの別の何かっていうのがありましたね。ニューカラーなのか、うん、過去のサンプルインスパイアなのか分かんないですけど、うん、っていうに限りなんですけど、はい、まあ、僕ちなみにあのバーシーレッドは持ってますよね、うん、そうなんです。僕85で言うとパンダ持ってるんで、うん、そう、まあ、あれはね一応まあ1985年のねパンダの復刻になるんですけど、そうです、ね、まあ2年後の話になるんですけど、まあ、こういった話は以前からずっとやらせてもらってるんですけど、まあ、久しぶりにねリークアカウントサイトの方が、2025年のね85シリーズ赤色の何かで来るっていうふうに言ってたんで、まあ、以前からずっとブレットが来るんじゃないかって話をやらせてもらってるんで、うん、そうなのかなっていうふうに思ったっていうそんな話なんですけど、なるほど、はい、あ、まあ、なんかこういうねイベントだったりとか、はい、出来事とうまく組み合わせてまた盛り上げてほしいですよね、はい、あ、そうなんですね、スニーカー部分もね、はい、またあの85シリーズについて情報出てきました、はい、こちらで紹介できたらなと思いますので、気になる方はチャンネル登録のよろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、それでは本日は以上となります。フェアレスでした。はい、でした。さよなら。I'm sorry but it's evident you're on your phone 24/7, no reply when I text at 10 past 11, and I swear you only tell me what I wanna hear, the real thoughts buried deep beneath the love and fears. I'm in a muddle, lost inside a puzzle here, honestly right now I don't really see no love in here, but I saw something in you, something in us, but I can't see a future without the trust, so I'm reminiscing visions I had.